とみんなにさ、言いたいのが、このザ・カナタなんですけど、ね、ちょっとちゃんとさ、説明させてもらってもよろしいですか、こちら。まあ、メンバーに入った、まあ、ありがとう。このザ・カナタについてなんだけど、今朝の朝ここでもちょっと言われていたので知っている方もいらっしゃるかもしれないんですが、僕、昨日の夜にツイッターで、もうほとんど今日の朝かな、なんか2時とか3時くらいに、あのね、アンケートを取ったんですよ。その時に、どういうメンバーの名前にしようかなって思って、メンバーシップのお名前候補、カナターズ、ザ・カナタ、カナタファンクラブ、というのをね、ちょっとね、作ったんですよ。なぜかちょっと残り5時間、設定を間違えてまだ投票できるんだけど。で、これ、で、ちょっといろいろやっていたんですけど、まあもうこれはね、大批評、大批評じゃない、大不評で、みんながもうダサい。なぜこんなものを金を払って名乗らねばならないのか。お金かな、か、お金払ってカナターズ。ザ・カナタ。100円ショップみたいな。マジでね、もう散々だったんですよ。で、あそここでもボロクソに言われてたんだけど、ここはザ・カナタに投票していて、多分その影響だと思うんですけど、それまでカナタファンクラブバーサスカナターズっていう感じで、ザ・カナタは一番ね、なんか人気がない雰囲気だったんですよ。あ、ザ・カナタマジで人気ねえなって。で、僕は、え、ザ・カナタダメって思っていたんですけど、ありがとう、ね、世話じゃった、ありがとう。ね、思っていたんですけど、多分ここの朝ここの影響があって、みんながね、こぞってザ・カナタに入れ始めまして、それで今のところザ・カナタがね、一番票を得ていて、で、僕このスタンプの、スタンプっていうか、メンバーシップの申請をしたときに、とりあえず何かの、何か名前をつけて、それで申請をして、で、後で名前の変更ができるっぽかったので、変えようと思っていたわけ。変えようかなって、後で思っていたんですけど、それで、審査がね、思ったより時間がかかりまして、やっぱり。で、通ったのが、マジでさっきのね、20時42分とかもその辺だったんだよね。僕も焦りまくってさ、めちゃめちゃさ、更新しまくってたんだけど、なので、で、あ、よかった、通ったと思って、ザ・カナタの名前をね、僕ちょっと変えようかなと思ったの。なんかだってあんまりにも不評だったから、もっとさ、カナタファンクラブとかなんかさ、生徒会、僕生徒会にね、入っているんですけども、天海学園の、かなんか天海学園生徒会とかもね、なんかそういうのにしようかなって思ってたんだけど、なんかその、バッチじゃないや。名前をね、変えて、申請しようとすると、なんか、もう一回、なんだろう、審査に申し込むっていうところしかなかったんですよ。で、それに気づいたのが、さっき、20時40、その2分の後だったんで、え、これ、今からもし、こう名前を変えるみたいな申請入れて、メンバーシップ始まらなかったらやばいなって、思ったので、思って、もうこれはしょうがない。背に腹は変えられん。仕方ねえ。ザ・カナタで。ということで、今ね、ちょっとここにザ・カナタがたくさん流れておるんですが、ね。まさか。いや、だって僕ね、正直今日の配信はもうね、無理だと思って、メンバー。アマネカナタメンバーで、皆さんぜひぜひつぶやいてください。アマネカナタメンバーはね、もうね、今日は無理だと思っても、これ後日だ、どうしようってすごく考えていたんですけど、まさか審査がこのギリギリになって通るっていうさ、ね、嘘だと思うでしょ、もう通ってたのに、審査通ってないって嘘ついてんじゃないみたいな、思うでしょ、マジで通ってなかったからね、8時半の時に僕、さすがにもう通ってるだろうと思って見たらさ、なんかまだ審査中って出てて、え、マジでって、オレンジの字でさ、審査中、あと30分で、嘘始まるんですけどと思ってめちゃくちゃ焦って。まあなんか持っているのか持っていないのか、42分には、審査がね、通って、通るんかいと思ったんだけど、いやよかった、いやよくねえや、ザッカナタだ。ということで、
でね、しばらく雑貨なたかもしれませんが、またなんか、いい名前を思いついたら、変えられそうならちょっと変えたいなぁと思いますので、もしかしたら、雑貨なたのままかもしれないし、変わるかもしれない。雑貨なたで入れたみんなは、とてもね、貴重な、貴重な雑貨なたの民たちかもしれません。